今回はですね、写真家の石川直樹さんです、石川さん、今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。3針、下に3針あります。これはブロードピーク、キャンプ2のテントの中にいます。 6400m、 ひどい状態です。あそこがキャンプ3、もう日本を出て1ヶ月半ぐらい経ちまして、登山も大詰めを迎えてます。それはもうすごいことをされてる人がいるなと、石川直樹さんの私のイメージだったんですけれど。ありがとうございます、うんうん、まあ確かにこう 8000m の山から海から、ね、なんか島からいろんな場所になかなかね、みんなそんな気軽に行けないので、まあ、自分はこう10代20代かのずっとフリーランスでやってて暇だったっていうのもあるんですけど、長期間こういろんなところに行ってフィールドワークができたんで、すごい恵まれてましたよね。高校時代になんかインドやらネパール行かれたんですね、単身で。そうですね、うん、最初のまあ海外旅行が17歳の時の高校2年のその夏休みにインドとネパールを一人で旅したことで、まあ、そこから自分のそのなんていうかな、世界が広がっていったきっかけになりました、うん、初めてアジアに行って、でしかも一人旅でもう右も左もわからない中、カルカッタ、今コルカタですけど、はいはい、に入ってずっとこう旅をしていくんですが、インドなかなかもみくちゃにされて大変だったんでちょっとネパールに退避してヒマラヤを初めて眺めて、うん、そしてまたインドに戻ってデリーから帰ったんですけど、その1ヶ月間は僕にとってすごく大きな1ヶ月です。特にまた高校生だし、まあ、学校でのその、勉強とかそういうのあんま興味がなくなってきちゃって世界への関心が開けたのがその17歳の時になります。20歳の時にもうすでに北極から南極へ、二十歳の時に1年がかりで旅したのは北極から南極まで人力の移動手段を使って。人力で、はい、まあ、僕個人のプロジェクトっていうよりはカナダ人の冒険家の人が企画したその国際的なまあプロジェクトなんですけど、世界7カ国から8人の人が集まって、でその中でまあ日本の代表みたいな感じで選んでいただいて、8人でこう北極から北米、中米、南米を通って南極点の方まで旅をしました。なんか自分が歩いた時間は全部そういう画像、映像っていうか画像ということであるんですね。そうですね、自分が歩いた、まあ、旅の軌跡は全て写真に撮っていますから、そのプロセスを凝縮して写真集を作ったり、まあ、写真展を計画したりとか、ああいうふうにして今までこう20年以上そういう旅を続けてきました。 8000m のヒマラヤほぼ毎年いらっしゃってたんでしょ。そうですね、ヒマラヤの山はこの10年近く毎年のように行ってて、まあ、ちょっとコロナで今2年ぐらい中断しちゃってますけど、はいはい、もう2010年頃からですかね、ずっとヒマラヤに通ってきてます。あ、いや、アマダブラムのハイキャンプの手前にいます。だいぶ登ってきました、あっちに見えるのがパンボチェです。それでその下にベースキャンプがあります。そして、ここがキャンプ3です。そしてクンブーの山々が見えてます。11月1日の朝8時40分、アマダブラム頂上着きました。なかなか大変だった。まあ普通では
だったらいいだろうな、でそれを実行したいのがすごいですよね。そうですね、あのなんか今分かんないことがあるとこうスマホとかで調べて、ええ、でなんか分かってるつもりっていうか知ってるつもりになっちゃうんですけど、自分の場合はそういうのがあんまりなんかこうしっくりこなくて、自分の目で見て自分の耳で聞いて自分の身体で、うん、感じて世界のことをこう知覚するっていうか、うん、理解していくっていうことを大事にしているので10代の頃から、だからやっぱり調べても調べても分かんないぞっていうことが出てくると自分でこう旅に出てそれを見に行って、で写真に撮ってこう咀嚼していくっていうか理解していく。伝統工芸のね仕事をちょっと関わって、もう私も50年ぐらいになるんですが、あの素晴らしい紙素晴らしい漆屋があるけれど、実はこれはできるプロセスは困難だよっていう方がすごいというのをあの感じたことありまして、今とちょっと先だけじゃなくて後ろを背伸びして見てね、もうすごいものがあるなというのを この写真やら見てると感じさせてくれましたね。後ろに背伸びするってなんか面白いですね。それいいですね、その言葉で。そうですか。なんかこう見えない、まあ、知恵とかそのなんかこう技みたいなの見えないですけど、でもその一枚の薄い紙の中に詰まってるっていうことです、うん、まあ、僕の場合もその山の頂上に立てばいいっていうわけじゃなくて、それだったらヘリコプターで立てばいいだけの話で、あの山の麓からこういう人たちが暮らしていて、こういう人たちと共同で、うん、登っていって、その先にその自分の身体の変化があったりとか、まあ、いろんなことを含めたそのヒマラヤ山脈っていうものを撮りたいと思って、まあ、ヒマラヤだけじゃなくて他の北極から南極の旅も全てそうなんですけど、ものを撮るというより見えないもの、いわゆる時間とかそこにいる人の気持ちとか、そういうのを撮れたらいいなと。固有名詞としてのなんか富士山とかエベレストとかっていうのを撮るっていうよりは、自分とそのものとの関わりを撮っていくみたいな感覚があります。それなんでしょうね。パッとこれ見せていただいたときに、今日そこの会場ですけれど、石川さんの写真展の会場です、はい、写真見せていただいて、なんかスッと中入っていけるそうな写真ばっかりで、なんかあの時間がパッと止まってるというところで、一つずつがそんな感じしてるのは、それでいいでしょうか。いいと思います。あのマレビトっていうシリーズで、あの本当の正式名称でいうと来訪神の行事っていう、うん、まあ、伝統的な行事が日本列島にあって、で特に北陸と東北、あと九州沖縄で、本州の真ん中あたりはないんですけど、あのその北と南の海沿い、日本海側とか、まあ、南はあの島なんでもう海に囲まれてますけど、その海沿いの伝統行事の、うん、写真になるんですね。で1年に1回その年越しの時期とお彼岸の時期にあの現れる、ちょっとこう異形の仮面をかぶった、はい、うんうんうん、あの生ハゲとかとってもまあ有名なんですけど、アマハゲとかヤマハゲとかアマメハゲとかアマノハゲとか、まあ、少し名前は似てるけどちょっとずつこう変わってる神様みたいなものの行事の写真になります。なんていうかな、なんかいっぱい凝縮されてる気がするんですよ。トノートがガラガラって聞こえた時にあれがあっと入ってきた時の感じね。そうですね、これは大船渡市のスネカっていうやつですけど、なんかねここで時間がねポンと変わった感じがするんですよ。そうです、僕もなんか鳥肌立ちながら、うわやばい撮らなきゃと思いながら撮ってたんですよ。自分のお家、普通の住んでる家でガラガラって入ってこられた時にその写真撮られてて、横に電源からスイッチからみんなある、それはそれだけどこれはこれっていうことで、その割り切りがね、そうですね、とてもね素敵だと思いましたね、うん、なんかこうスタジオでそれだけ切り離して撮るっていうよりは、そのコンテクストっていうか、うん、積み重なってきたその時間とか歴史であったり、まあ、そういったことも含めての行事なんで、それをこう迎え入れる人たちがすごくこう怖いんだけど畏怖の念を持って迎え入れる、うん、まあ、その、うん、身振りとかそういうことに、その日本列島のなんか人々の生き様みたいなものが映ってるような気がして、はいはいはい、まあ、全てそういうものを含めて写真に撮っています、ね、
だから今のこの瞬間だけじゃなくて、ここまで来る時間の塊からいわゆるタイムスリップできますよね、将来は。もうすでにそのなんていうかな、このお祭りの中ではもう消えてなくなっちゃってるものもあるんですよ。もう担い手がいなくなって、はいはいはい、まあ、写真のその記録性みたいなものを僕はすごく大切にしているので、あのきちんとこう撮っていこうっていう気持ちがあります。インドネパールに戻りますけれど、なんか あの著書に手で食べることを書いてありましたよね。インドとかネパールだとお箸とかスプーンとかフォーク使わないで手づかみでご飯を食べる。でそれ17歳の時ご飯屋さんに行ったら何も出てこないで手で食べろって言われてでカレーとかをこうごちゃ混ぜにしながらこう手で食べたんですけど、すごい熱かったり、その指の感触が舌に伝わったりとか、うん、食べ物を食べてるっていう感覚、うんうんうん、手で食べるのもそうだし、トイレとかでも紙使わないですから、あ、はいはい、あの水をこうかけながら手でこう用を足したりして、うんうん、それも最初はものすごく勇気がいりましたけどあの慣れちゃうと、うん、紙使って用を足す方が不潔に思えてくるんじゃないかっていう気もしてくるぐらいそれすごく僕の中では衝撃的だったんですよね。だからやっぱり、ね、自分はこれが正しいぞって思ってることは実は他のね、視点から見たらもしかして正しくないかもしれないとか、うん、すごくこう自分を相対的に見るきっかけになりました。体験はしてないけれど分かる気がしますそうです、あの別のセンスっていうか、人間にはいろんなセンスがあるけど、はい、そういうセンスを思い起こさせて掘り起こしてくれるようなそんな感じですよね。そうですね、うん、人間も動物ですから本当はいろんな感覚を持ち合わせてて、でも都会ではすごく制限して生きてますよね。これはやっちゃダメとか、あれはやるべきじゃないとか、こんなのは常識ではやらないとかって言ってても、そうやってどんどん感覚を閉じていってしまって、本当はもっとこの五感を全部開いて生きていけたら、もっといろんな力がこう出るかもしれないし、いろんなことを感覚できるかもしれないと思います。あのカメラも随分凝ってらっしゃるらしいですよね。いや、まあ、昔の蛇腹のカメラを使ってる、見ましたよ、違ったあの写真をこれで撮ってらっしゃるんだと思って、まあ、ネガフィルムなんで本当にその何て言うの、光学的な作用っていうか、そういうもので、うん、あの撮ってて、まあ、時間を本当に止めてる感覚が、スマホで撮っても全然いいんですけど、でももうちょっと何て言うんですかね、不自由なカメラの方が何千枚でも自由に撮れるぞっていうよりは1本で10枚しか撮れないとかっていうちょっと制限がある方が、ここまでの制限って言われるとその制限を飛び越えようとするなんか強力な力が働く感じがあって、ご自身でね制限を作ってこうするとその発想が素敵ですね。なんかそうですかね、なんかこう何でも自由だっていうと、なんかそこまで自由に羽ばたけない感じもあって、いや、そういうお話聞いてるとね、あの石川さんの世界っていうのがね、ああそうなんだというふうに、なんか理解は全部はできないけれどなんかきっかけになりそうな気がします。そうですね、その枠をこうどうにか飛び越えようっていう、線が引かれてるんだったらそのギリギリかそれのさらに先に行こうっていう気持ちが生まれます。それを含めて石川さんのクリエーションなんでしょうね、きっとね。だとしたらいいんですけど、いや学生たちもそういうのをやはり体験してですね、学生たちとどういう授業をされてるか、まあ、写真を通じていろいろやってらっしゃるでしょ。はい、まあ、いっぱい写真を撮ってきてもらうのもそうだし、あと、まあ、大学のあるその富田林をもう一回見直そうみたいな感じで、いいですね、地元で写真を撮ってもらって、あそこ歴史的なところですもんね。そうですね、ですごくいろんな歴史のある場所ですけど、ね、一見すると何の変哲もない街並みなんだけれども、新興地のようなね。そうです、あのカメラを持って歩いてみるといろんなところにこう目が止まって、で、まあ、新しい富田林が見えてくるんじゃないかということで、そういうプロジェクトを、まあ、学生たちとちょっとやったりしています。素晴らしい映画シャリ、いや、あのシャリって外国語かなと思って、横に斜めの里って書いてるような、あ、そうなんだと、北海道だから
そうです。こういう見方でシャリって粋だな、このタイトルはと思いましたけど。知床半島ってまあ有名な大自然のイメージがある半島があって、それの入り口にあるのが斜里町っていう町なんですよね、うんうん、でそこで撮影したからまあ斜里っていうタイトルなんですけど、まあ、ドキュメンタリーとフィクションのちょっとこう合間みたいな感じで赤いモコモコのやつが出てきて、それが斜里の中をこう巡りながらいろんな人と出会っていくっていう話で、ちょっとこうジャンルに区切れないようなあの不思議な映画になってます。あの日頃ずっと映画を撮ってこられたじゃなくて、あれ初めての映画なんでしょ。そうです、はい、もちろん写真がメインなんで、あの止まってる写真しか撮ってなかったんですけど、まあ、動画も山とかではね少し撮ってましたけど、ちゃんとした監督がいて映画を撮るっていうのは初めての経験でした、まあ、ロッテルダムのなんか映画祭とかで上映してもらったりしていて、うん、あのね、北海道のすごくこう小さな地域の映画がどうやってこう受け止められるかすごく楽しみですけどね。石川さんはこうしてヒマラヤとかもういろいろのところいらっしゃって、次は宇宙行きたいんですね地理的な未知の場所っていうのが地球上にもうほぼなくなってきているので、うんうんうん、あの未知のものに出会いたいと思って、やっぱりこう宇宙に行くのが一番いいかなと思ってるんですけど、いいですね。で宇宙から地球見たり、宇宙のどっかで着陸したり、そうですもしかしたら、はい、写真撮りたいです。あの私たちは自然とテクノロジーの間を取り持ちながらバランスよくそれを探しながらやってるような気がするんですけど、やってるか暮らしをね、まさにヒマラヤと宇宙ってそういうつながりありますね。そうですね、あの8000メートルの山の頂近くだとすごい宇宙が近く見えて、成層圏の端っこが見えるんで、なんか空がめっちゃ暗く見えたりするんですよ、ね、昼間なのに、はいはい、あとは夜空でも星がなんかピンポン玉とかテニスボールぐらいに大きく光輝いてるように見えたりして、それでやっぱり宇宙に近い場所でもう少し行くと成層圏なんだけどなっていうところでそれでさあ行くぞとそのうち火星に3万メートルの山があるって言って、うん、エベレスト標高8848m なんで、エベレストの3倍の山があるんで3万メーター、いつか登りたいですけど、さてみたいな、いやなんか実現しそうな気がしますけれど、実現したいですけどね、なかなかね、はい、写真というあの力っていうのは考えたらすごいことですよね。そうです、もうありふれすぎちゃって誰も意識しないですけど、本当に時間を止める魔法みたいなものだと思ってるので、ぜひ楽しみにしてますよ、はい